曲は、バレーコードっていう人差し指で全部の弦を押さえるっていうコードなんですけど、それがたくさんあって難しい曲なんですけど、練習してきたので、間違えちゃうかもしれないんですけど、皆さん楽しく聴いていただけると嬉しいです。曲はSHISHAMOさんの「明日も」です。では聴いてください。まだわからないことだらけだから、不安が僕を占めてしまう。時々ダメになってしまう。月火水木金働いた。ダメでも毎日頑張るしかなくて、だけど金曜日が終われば大丈夫。週末は僕のヒーローに会いに行く。おおお、ダメだもうダメだ、立ち上がれない。そんな自分変えたくて今日も行く。いいことばかりじゃないからさ、言いたくて泣きたい時もある。そんな時にいつも誰よりも早く立ち上げるヒーローに会いたくて、痛いけど明日、苦しいけど明日、僕はなるかなってわからないけど、とりあえずまだ僕は折れないヒーローに自分を重ねて、明日も月火水木金学校へ友達の話題についてゆくのは本当は私にとっては大変で、私が本当に好きなのは昨日のテレビじゃない。月火水木金学校へ、本当は渋谷も原宿もわからない。だけど金曜日が終われば大丈夫。週末は私のヒーローに会いに行く。おおお、ダメだもうダメだ、涙
手抜きはできないな。明日の自分をダメだと思えばいい。泣くのは別に悪いことじゃない。昨日の自分を褒めながら今日もひたすらに走ればいい。走り方はまだ教えてくれる。日曜に手を重ねて明日もありがとうございます。